とことんやりこむ、どうもヤオチンです。さあ今日もですね、ゼルダ武装をやっていきます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それでは行きましょう。今日はですね、ガーディアンを無力化してほぼハメ状態で倒すやり方をやっていきます。まあガーディアンなかなか強いので、こうやってはめていくと全く無傷で倒すことができるのでおすすめです。はい、ラストスマッシュ、では行きましょうか。ここがボコーンって最初出てくるとき、あそこはね、敵無敵なので避けときましょう。近くにいるとダメージを食らっちゃうのでね、ちょっと離れた方がいいね。で出てきました。ここでね、ビタロック使います。でチャージ5の攻撃を入れますと、ちょうどいい感じで敵をひるませることができます。でチャージ5でひるませた後はチャージ4で空中コンボで、さらに弓だね。でこの弓を当てた時にピキッっていう音がしたならば、下でチャージ5を打ってください。でピキンがなかった場合、なかったね、この時に、下についた時必殺技が溜まっていれば技を使えばいい。で必殺技が溜まってない時はビタロックで止めて、チャージ5を打つようにしましょう。まあこれだけですね。基本チャージ5の最後の攻撃で敵はひるむので、それでひるませてチャージ4の、空中コンボの弓でひるませるっていうことです。まあこれがね、ほぼハメだね。敵はほぼほぼ動けなくなるので、ノーダメージで倒すことができます。あ、無理だったね。ビタロックです。でこの後にチャージ5を叩き込みますと、うまいこと敵をひるませます。でチャージ4をしまして、空中コンボで最後に弓を、目を狙いますね。で 目に当たってもひるまないこともあるので、まあそういう時は下に降りてビタロック。まあ、とにかくこれですよ。チャージ5、そしてチャージ4のコンボで確実に無力化できますので、これは超おすすめだね。で、このガーディアンが、イージーでやってます。素材集めやってるからね。イージーをやってるんだけども、まあ、ベリーハードでも、ハードでも、問題なく無力化できます。ただ、まあ、ベリーハードとかになると、HP がかなり高いので、時間はかかるんだけどね。でも全然倒していけるのでおすすめです。もうちょいかな、あと2コンボぐらい入れれば倒せると思う。ラージ4、そして空中コンボからの弓、 OK。 でチャージ5を入れます。上に突き出すときにひるむと、でその後チャージ4で上がったところを空中コンボ、よし終わりです。まあイージーの時はこれで終わらせれるんだけども、ベリーハードの時はまだ続きますんで、うん、HP が減るまでがっつりと攻撃を与えてあげましょう。まあこれがはめ方ですね。はい、ということで今日はですね、ガーディアンはめをやってみました。まあ難易度関係なく倒せますからおすすめです。まあガーディアンが 2,3 体一気に出てきたらちょっと話は別となるんだけども、まあ1対1だったらば全然余裕でこれでねやっていけるので、お試しあれということですね。ではね、また出していきますのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや